リスナーの皆様、こんにちは。8月4日金曜日。はい、本日も元気に始まり3時ジャーのユンタクジャーパーソナリティのリュウママです。さあ、沖縄台風真っただ中でございます。本日は、放送日前日の木曜日に収録をしておりますが、なんとか、来れたっていう感じなんですね。もう今週、火曜日水曜日と、いやー久しぶりに直撃。本島地方にはここ数年ね、あんまりこう強い台風が直撃をしなかったんですね。だいたい離島、宮古島とかですね、石垣島、そこに行って、もう大東島はもう毎回大変なんですけれどもね、本島地方には本当にあまり、直撃はなかったという感じだったんですけども、久々に来ましたね、台風6号。ちゃんと名前があります。この6号はですね、カーヌンと言います。発音が私なんかどうも悪いようなのでねもう一度言いましょうね。カーヌンですね。ヌードルのヌーですよ。カーヌン。いやー、参りました。今回は結構風がすごくて、なんか瞬間最大風速60メートルとかですね。いや久々でしたね。何年も前に、あれはもう 5,6 年前ですかね。皆さん記憶にあると思うんですが、関西の方では関空の連絡橋にタンカーがぶつかって、関西空港に何人か閉じ込められたっていう、あれもね、沖縄ではないんですが、台風が沖縄確か直撃したんですよね。で、迷走した台風もありましたね。今回まさしく、今日はですね木曜日収録してますが、ちょっとね今宮古島の方にお出かけになってるんです、台風は。それであろうことか東寄りにまた進路を変えて戻ってくるという U ターン台風。いやー、こういうなんていうのかな、予想は外れてほしいもんですけれどもね、今回の台風、沖縄地方ではですね、お亡くなりになられた方がお二人出ております。それでもう怪我人多数、60人とかは発表ではね、されているんですけれども、やっぱね、外に出ちゃいけないですよ。本当ニュースとか見ててですね、うちは幸い停電も断水もなく無事に過ごせたんですけれども、沖縄県では21万戸がもう停電をして一時期ですね。で断水、うちの娘ちゃんの、一家もですね、もう早々に電気切れたとか言って、小型発電機ね、アウトドア用の、それはあったのでよかったんでしょうが、もう扇風機でも暑いと言ってね、大変だったようですが、断水までしたということで、飲み水は事前にちゃんと備えてあってね、大丈夫ですけれども、困るのがトイレですよね。お手洗い。それで婿殿の実家が、娘たちが住んでいる近くにあって、昨日水曜日ですかね、ちょっと風が収まりはしないんですけど弱くなったチャンスに、実家にポリタンクに水をもらってきたよとかいう話はしたんですけれどもね。いやー、停電したら大変です。今この時もですね、今木曜日なんですが、まだまだ復旧が全然進んでなくてですね、電力会社の方ももうフル稼働で頑張っていらっしゃるんでしょうが、もう早いとこね、このクーラーがないとほんと蒸し暑くて大変なんですよね。
いやー久しぶりに参りましたって感じなんですが、今日はですねこうスタジオに来る前に、コンビニさんとかちょっと見たんですけれどもね、何にもない商品棚お弁当とかもちろんのこと、パンもないし牛乳もない、ガラガラでしたけどね。スーパーとかもまだ閉まっているところもあったり、今日私がこのスタジオに向かう道中も大変だったんですよ。もう沖縄自動車道というか那覇空港の自動車道があるんですけれども、そこも入れると言って入ったのはいいんですが、途中で強制で降ろされてですね、で私本当に自他ともに認める方向音痴、超方向音痴なんですが、地元ですよ。ですがちょっとね南風原町というところでそこを降ろされてしまいまして、もうそこから台風と同じく私も迷走してまして、スタジオに予定時刻を1時間余り超えて到着いたしました。ここどこと言いながらで、なんだろう、人間ってパニックになると当たり前のようなことができないんですねナビを開けて本当に。それで友達にお電話をしてここで降ろされたんだけどここどこなのか分かんないんだわという話をしたら、ナビ開けと一言でしたね確かにそうだと思って、早速車をちょっと横付けしてね、ナビを開いたんですが、さあ道順は分かりました。でもね、あちらこちらで迂回させられるんですね。こう大木がこう道を塞いでいたり、あと冠水していたりで、車が止まっていたり、ハザードを焚いていろんなとこ、本当私ここいつもだとだいたい想像してみてください。自宅があるのは那覇市小禄というところなんですけどね、そこから那覇空港の近くですね。そこからスタジオまでだいたい高速で30分程度で着くんです。到着します。早い時だと25分とかですね、到着するんですが、そこを1時間半ぐらいかかりましたもうあっちの道に迂回こっちの道に迂回で、方向音痴の私は迂回させられたところでまたパニックというありさまでね、もう本当に大変な思いでやっと着いて、今日もたまたま収録のね、予定がちょっと空いてましたので無事に収録することができておりますけれどもね。いやもう久しぶりの台風、さすがに慣れっことは言ってもね、やっぱりこういう災害だとか人災起きますからね。皆さん本当に無理な外出はしないでください。今日と明日まで、この放送日金曜日まではですね、なんとか活動できそうです。しかし、これ戻ってくるということで、土曜日からまた月曜日にかけてね、沖縄本島地方もちょっと影響が出てきそうですね。くれぐれも本当に今日と明日、木金でですね、皆さん食料とかですね確保してしっかりバスタブに水をためたりタンクに水をためたりしてね、備えるようにしてください。一番多い怪我がですね、玄関のドア開けて閉めるときに指を挟んで痛い。もうね、私も昔小学校の時と中学校の時にやりましたよ。はい、折れたりはしなかったんで幸いだったんですけれどもね、すっごい圧で閉まってきますから、お子さんとか本当に要注意ですよ。もうね、大人でも指がポーンと飛んでったとかいう話聞きますからね、本当に注意して、また来週の初めまで影響出そうですのでね、沖縄本島にお住まいの方もね、本当気をつけてください。そしてまたこれ九州とかもですね、この、台風6号カーヌンね、影響をもう及ぼしているということですのでね、はい、もう命を守る行動をしっかりとね、備えてください。私も引き続き気を引き締めて、はい、注意したいと思います。はい。
そんな外はまだ火事バーバーというのはですね、風がすごく強く吹いているという沖縄では火事バーバーしていると言いますけれどもね。はい、スタジオの中までちょっと外のね、急な風の音とかがたまに聞こえてきます。さあ、ここで、今週もですね、たくさんのお便りいただいておりますので、紹介したいと思います。まず、日付順にですね、紹介していきたいと思います。これは7月25日にいただいておりました。ゆうゆうさん、いつもありがとうございます。はい、りゅうママさん、皆さんこんにちは。引っ越しお疲れ様でしたということで、そう、スタジオがね、お引っ越しをしたということですね。はい、もう落ち着いております。前々回は引っ越しに伴ってイレギュラーな放送でしたが、先週もお休みでしたかと。土下座はしないでくださいって笑いってね、ゆうゆうさん、土下座しましょうかはい、1時間ぶっ通しで、推し様の楽曲をかけてくださって感謝感激でした。その時間は仕事中でちょっとだけ休憩していたのですが、もしかしてと思いながら仕事に戻るのに YouTube ないし再放送もないから慌てて画面録音しました。そして仕事が終わってからゆっくり聞きました。まさかの嬉しいハプニング、お心遣い本当にありがとうございました。今週こそはりゅうママさんのお声が聞けますようにと頂戴してました。ゆいさん、ありがとうございます。これね、スタッフの方のね、本当に心遣い、私もいつも感謝しております。よかったですね、嬉しいハプニング。はい、続いて、これは7月27日にいただいておりました。ぶれないきぬちゃんさん、いつもありがとうございます。りゅうママさん、スタッフさん、リスナーの皆さん、こんにちは。りゅうママさんからのリスナープレゼントが届きました。よかったです、無事に届きましたね。はい、綺麗な幸運のお着物をありがとうございました。近々写真を撮ってツイートしますね。置き場所はどこに置いたらいいのか教えてください。ぶれないきぬちゃんさん、置き場所はね、自分のお気に入りのスポットどころでもいいんですけれども、もし、自宅のですね、西側にそういった棚とかですね、置き場所があれば一番いいのかなって思います。西じゃなくても本当にね、玄関のこう置き場所があるんでしたらね、そのポイントでもよろしいですし、本当にね、きぬちゃんさんのお気に入りの場所ってあるんじゃないですかね。そこに置いてもらっても全然構わないです。これはね、開運のストーンが入った置物となってます。ぶれないきぬちゃんさんは2回目のリスナープレゼント当選でしたね。ですのでちょっとランクアップしております。また今後ともね、たくさんお寄せくださいよ。さあ、りゅうママさんがスタジオで収録できなかった時は、けいちゃんと林部さんの楽曲をかけてもらえたら嬉しいです。りゅうママさん、今日も収録ファイターといただいております。そうですね、いつもね、お便りいただいておりますぶれないきぬちゃんさん、そしてゆうゆうさんね、もう大体大ファン大推しっていうことでね、先ほどもお話ししましたけれどもね、スタッフの方がいろいろ心遣いをしてくださってですね、おかけしてくれているようですので、私も嬉しく思っております。さあ、続きましては7月31日、7月の最終日にね、いただいております。先ほども紹介しましたゆうゆうさん。はい、りゅうママさん、皆さんおはようございます。朝いただいてたんですね、月曜日の9時。はい、けいちゃんのディアユーかけてくださってありがとうございましたといただいてますね。はい、去った29日、7月の29日ですね、ネピ様といって14人のピアニストさんたちがリレー形式で演奏するお祭りがありました。YouTube です。
一日中ピアノを聴けて幸せでした。皆さん素晴らしかったですが、私にはやっぱりケイちゃんが一番素敵でした。ハートハートいいですね。さあ、リクエストもいただいてますね。リクエストお願いします。ケイちゃんの人間失格。ネピ様でも演奏してくれたのですが、ピアノだけの演奏でかっこよかったです。キラキラ。 YouTube にアーカイブが残っているので、ぜひ聴いてみてください。台風接近中ですが気をつけてくださいねといただいてましたね。ゆいさん、ありがとうございます。ネピ様っていうんですね。後で YouTube 検索してみたいと思います。ありがとうございます。さあ、そしてこれは本日収録日木曜日にいただいております。前でのぶれないきぬちゃんさん。はい、こちらもリクエストを頂戴してます。もちろん林部聡さんですね。アナと雪の女王のレッドイットゴーですね。歌ってらっしゃる。リュウママさん、スタッフさん、リスナーの皆さん、こんにちは。ギノワンシティ FM 開局7周年おめでとうございます。ありがとうございます。これからも楽しいトークと心地よい音楽の番組を楽しみにしています。暴風雨の影響はいかがですか？皆様に被害がないようにお祈りしています。ケイちゃんのアルバムを鳥獣戯画初回限定版を Amazon で購入しました。やりましたね。さっき届いたばかりなので、これから聞くのも付属の DVD を聞くのも楽しみです。ケイちゃんファンの皆様、いろいろ教えてくださってありがとうございました。私の愛する推し林部聡さんもぜひ何かの機会に聞いてみてくださいね。よろしくお願いします。笑い。リュウママさん、今日も収録ファイトといただいてました。ぶれないきぬちゃんさん、ありがとうございます。そしてね、鳥獣戯画ゲットしたんですね。先ほど届いたばかりっていうことで、聞いてるかなね。ケイちゃんファンの皆様、本当にアドバイスありがとうございました。無事にね、ぶれないきぬちゃんさんゲットできたようです。これでまた感想とかね、お寄せくださいね。はい、たくさんのメッセージありがとうございました。後ほどリクエスト曲はまたおかけしたいと思いますので、お楽しみにお待ちください。さあ、オープニングでもう息切れするぐらい喋っておりますけれどもねはい、早速、リクエストをいただいている曲1曲目おかけしたいと思います。まずは、ぶれないきぬちゃんさんのリクエスト曲いきましょうね。もちろん林部聡さんでLet It Go。 The snow grows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling, light is pouring, storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't fear, don't let them know. When I say no, let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and surround the door. I don't care what they're going to say. Let the storm
It's funny how some distance makes everything seem small, and the fear someone's controlled me can't get to me alone. It's time to see what I can do to test our limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. Let it go, let it go. I'm one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here I stand, and here I stand. Let the storm rage on. My power flows through the air into the ground. My soul is finally floating fractals all around. And one soul crystallizes like an icy flood. I never going back. The past is in the past. Let it go, let it go. And the lights are like the break of dawn. Let it go, let it go. The perfect girl is gone. Here I stand in the light of day. Let us simulation. The cold never bother me anyway. 3時上のユンタクじゃ。はい、本日の1曲目は林部聡さんで、Let It Go。はい、ブレないきぬちゃんさんのリクエストでおかけいたしました。さあ、10時の伝言コーナー行きましょうか。8月に入っておりますね。はい、8月は葉月、葉っぱの葉にお月様の月と書いて葉月と読みますよ。時刻土星さんが中宮中宮に入る1ヶ月となります。さあ、まずはあなたの今月葉月の運勢からお知らせいたしましょう。まず一泊水星さんは恋愛運絶好調大吉。ただし健康運が大凶となってますので、お体気をつけてください。金銭運もね、今1っていった感じですかね。柔軟路線が困難な事態を打ち破ると出ておりますので、柔軟に行った方がいいということですね。あまり固く考えないでお進みください。時刻土星さん、金銭運が絶不調です。ただし健康運は絶好調。仕事運もね、なかなかちょっといまいちですので気をつけてください。時刻土星、ストレス発散にはスポーツが良いと出てます。いろいろウォーキングとかチャレンジしてみてはいかがでしょうかね。三匹木星さんは金銭運絶好調大吉。ただし結婚運恋愛運ともにちょっとダメですね。強行突破すれば案外吉報へ向かうと出ておりますが、あくまでもこれは、金銭運と健康運のことでございます。強行突破、これ恋愛面ではちょっと控えていた方が良さそうです。白く木星さんも、同じ木星さん三匹さんと一緒ですね。金銭運は絶好調、恋愛結婚運ともに大凶。無理な前進は控えてください。地道に努力の1ヶ月。合土星さん、
はい、金銭運が大凶です。仕事運も強。健康運は絶好調です。無理と思えば潔く身を引くことが大切です。六白金星さんは仕事運が大凶です。ごめんなさい。結婚運20丸。控えている方いいかもしれないですね。はい、六白金星取り越し苦労に終わる。明日に期待と出ております。七石金星さん、六白金星さんと同じ金星、一緒ですね。結婚運は大吉、仕事運は大凶です。押し付けが過ぎると、人が離れていってしまうでしょう。押し付けることは控えてください。八白土星さん、金銭運が大凶。ごめんなさい。健康運絶好調。現状は苦しいが前向きな考えを持って、ポジティブにお過ごしください。九死火星さん、金銭運は今日、恋愛運が大凶。告るのはやめといた方が良さそうですよ。仕事運絶好調です。勤勉さが上司に評価され昇進が可能と出てます。アピール、仕事面ではアピール大いに頑張ってください。はい、続きまして、本日8月4日金曜日の1日の運勢。一白水星さん、景気が上向き、ほっと一息つきそうです。時刻土星さん、ごめんなさい。本日大凶日です。外出中は危険、思わぬ事故もありそう。あら、時刻土星さん、今日運転とかそういったの気をつけてくださいね。三匹木星さん、お金の力に頼らず時間で解決しましょう。白く木星さん、軽口はトラブルの発生の原因と出てますよ。あまり軽く口に出してしまわない方が良さそうです。合土星さんはやったね、本日大吉日。縁談は、ポツポツと進めてよいなるほど。はい、六白金星さん、最後まで勝負せよ。まだまだいけそうです。七石金星さんは本日注意日。派手な展開を望んではいけません。望むとつまずいてしまいそうです。要注意。八白土星さん、苦労は勝手でもしてください。気力を出しましょう。九死火星さん、専門家の意見を聞いてください。何事もです。これは体の不調も仕事の面も専門家の意見を聞いて独断をしてしまうと失敗します。はい、ここからは、8月5日、明日土曜日から来週の放送日前日10日木曜日までの1週間の運勢、ここで言うんですよね。ここからは、良い日と注意すべき日、チョイスしてお知らせいたします。まず一泊水星さんの1週間から。一泊さん、明日土曜日、最初からごめんなさい。大凶日。疲れを感じたら無理せず休んでください。はい、一泊さん、8日火曜日は大吉日。人気も実力も大きくアップする一日でしょう。10日木曜日は注意日。出足遅れれば全てが狂う原因となりそうです。朝頑張って早起きして早めにね準備した方が良さそうですね。続いて時刻土星さん、時刻さんは、6日日曜日、先走りは禁物、落ち着いてください。7日月曜日は大吉日。入念な事前研究をして太鼓判。9日水曜日の時刻さんは注意日。不透明さがあると信用をなくしそうです。正直に言ってください。三匹木星さん、6日日曜日、よかった大吉日です。趣味に没頭
うしても楽しい一日。日曜日ですからいいですね。はい、三匹さん、8日火曜日は注意日です。手抜きに周囲の目あり、注意、バレるってことですよ。はい、手抜きしてはいけません。10日木曜日の三匹さんはメールを確認して発信せよと出ております。白く木星さん、明日土曜日大吉日です。よかったですね。海より山が良さそうです。吉報へ出かけましょう。山がいいんですって。はい、白く木星さん、7日月曜日は注意日ですね。欲を出さず腹8分目で妥協してください。欲を出しすぎると失敗しそうです。はい、白くさん、9日水曜日、期待しすぎると大変な目に遭いそうです。ちょっとしんどいですね。はい、続いてゴーッと星、6日日曜日ですね。6日日曜日の合土星、先輩の助言に従わないと強運を招きそうです。はい、合土星も1週間ちょっとしんどそうですね。8日火曜日、縁談話が多く迷いもある日。これは悪いのかいいのか。そして10日木曜日の合土星大凶日、関わると貧乏くじを引きそうです。物事をちゃんと見極めて知らん顔も大事です。六白金星さん、5日明日土曜日は注意日。勘に頼りすぎると細かいミスを連発しそうです。はい、六白さん、7日月曜日ですね。高い買い物は見送った方が良さそうです。後でいいものを見つけそうです。よくありますよね。はい、9日水曜日の六白さん、ごめんなさい、大凶日です。好意を持っても深入り禁物、重荷になりそうです。七石金星さん、6日日曜日、負ける戦は初めからしてはいけません。8日火曜日の七石さん、大凶日です。段取りは慎重に時間をかけてやってください。10日木曜日の七石さん、争い事は負けそう、運気衰退。ちょっとね、七石さんも1週間しんどそうですから気をつけてください。八白土星さん、明日土曜日、相談事は聞くだけにとどめてください。はい、7日月曜日の八白さん、ごめんなさい、大凶日です。早めに始めましょう。予定時間が不足しそうです。9日水曜日の八白さん、スピードを落として状況を今一度見ましょう。10日木曜日の八白さんは大吉日、良かったです。二足のわらじも夢ではない一日でしょう。最後、九死火星さん、6日日曜日、あらごめんなさい、大凶日。争っても利はない、我慢しましょう。争わないことが一番。8日火曜日の九死火星、つまらない意地を張ると損失を招きそうです。9日水曜日の九死火星大吉日、見る、聞く、買う、すべて良い一日です。いいですね。買い物考えている人、リストアップして9日水曜日九死火星さんです。はい、以上、リュウジの伝言コーナーでした。さあ、ここで1曲おかけいたします。沖縄地方、台風に悩まされております。せめて楽しく、プリンセスで台風の歌。ラジオからは古いロックンロール、
迫る台風告げるニュース遠回りしたけどもうこれで忘れてしまえ3時以上のユンタクじゃ。はい、本日2曲目プリンセス台風の歌をおかけいたしました。懐かしいと思いながら聴いておりました。さあここで続いてのコーナー、雑学コーナー。意外とですね楽しみにしてくださっている方もいらっしゃるので私も嬉しくご紹介できます。さあ本日はですねちょっと生き物絡みチョイスしてまいりました。いくつかねご紹介したいと思います。まず
今まさしくね沖縄、地方はですね台風の影響であちらこちらでもう信号とかは消えている交差点たくさんありましたね。電線が切れてしまってぶら下がっている電線とか本当危険なのでね、皆さん絶対に近寄ってはいけませんよ。はい、それちょっとそれにまつわるって言っていいのかな。まず一つ目はですね、送電線に止まっている鳥がなぜ感電しないのという雑学から、はい、高圧電線に山鳩が止まっている、平気でほうほうと鳴いている、なぜ感電しないのだろうか。それは電線の鳥には電流が入っても抜けるところがなく電気が流れないからである。流れなければ感電しない。ちぎれた電線に触れた人が感電するのは体を伝わって地面に電流が抜けるから。だから電気工事の作業者は絶縁したはしごに乗り電流が流れないように備えて仕事をしているということで、電流の抜けるところがなくて電流が流れないからというアンサー。そうなんですよね。抜けるところがないと感電はしない。だから、カラスとかですねたくさん止まってますけど感電しないですもんね。ただし先ほども、言いましたけどぶら下がっている電線絶対に触っちゃいけません。めちゃくちゃ危険ですからね。台風の後はね沖縄ではもう見慣れた光景と言ってもいいんじゃないかな。ニュースとかにも出ますけれども本当に危ないので感電しますからね、気をつけてください。さあ2つ目はゾウとライオン。ゾウさんね、ゾウさんとライオン1対1で対決したらどっちが強いかという雑学。動物園のアフリカゾウはおとなしい。餌を黙々と食べているだけで吠えもしないし暴れることもない。アフリカのサバンナにいるときは家族が集まって、群れ単位で生活しているがゆっくり移動するだけで静かな一団である。しかし群れの小僧を狙ってハイエナやライオンが襲ってきたら戦います。ではライオンとゾウ1対1ならどちらが強いだろうか。ゾウが戦いで使う武器は鼻ではなく強力なキック力を秘めた足。その巨大な足で踏みつけるとライオンといえども骨折するか踏みつぶされてしまう。ということでゾウが強いというアンサー。これはねテレビとかでも見たことがあったりするんではないでしょうかね。子供のねゾウをなんかこう狙って弱いものをねこう周りをこうわーってして、で私はこの間見たちょっと衝撃な場面があったんですけど、ゾウさんってこの大人のゾウがですね本当にお尻を向け合って輪を作るんですよ。そしてその中に小僧をこう誘導してね入れて周りをこうお尻でなんて言えばいいんでしょうかね。頭は敵側もちろんね、お尻をくっつけるようにして5、6頭の象がですね輪を作るんです。その中に小僧をこう誘導して入れて守る。あれはちょっと感動しましたね。まあライオンさんといえどもゾウさんには勝てないという雑学でした。続きまして、ミツバチの巣から女王蜂を取り除くとどうなるかという雑学です。女王蜂を中心としたミツバチの集団はそれ自体が一つの生物のようなものと言われるくらい組織的に機能しています。さて女王蜂を取り除くとどうなるか実験をした人がいる。集団は大混乱すると予想されましたが
事実は逆だった。すぐ働き蜂が1匹の幼虫を選び、せっせとローヤルゼリーを食べさせ始めたのである。働き蜂はもともとメスなので、幼虫の時ローヤルゼリーを食べさせると無条件に女王蜂になるのだ。へえ。女王蜂がいる時は食べさせないので、巣にはいつも1匹の女王蜂しかいない。ということで、次の女王蜂を育てるといったアンサー。知らなかったです。いなくなったら混乱しないで幼虫をさっさと選んでロイヤルゼリーを食べさせて成長させる。すごいですね、自然のこの順番というか、すごい。はい、一人で感動しております。さあ続いて、毒蛇のマムシにマムシが噛まれたらどうなるのという雑学。日本にいる毒蛇は本州に住むマムシと沖縄のハブ、それにごく弱い毒を持っているヤマカガシである。その中でマムシは暗いところでトグロを巻いていたり、草の中に潜んでいたりして、うっかりすると噛まれることもある。噛まれてしまうと呼吸困難になって死ぬこともあるので、お医者様に駆け込んで血清注射を受けなくてはならない。それはさておき、マムシがマムシに噛まれたらどうなるかだが、仲間同士は毒に対する抵抗力があるのでなんともない。というより、ヘビ同士は互いに争って相手を噛んだりしないのである。ということで、なんともないというアンサーでした。さあもう一ついきましょう。ゴリラさん。ゴリラはなぜ胸を叩いて大きな音を出すのかという雑学。ゴリラが立ち上がって胸を叩き、ポコポコポコと大きな音を出す行為はドラミングといい、よく知られていますね。天敵のヒョウを脅したり、他のグループのゴリラたちに出会った時や仲間に連絡する時に鳴らします。手のひらをくぼませ、胸の硬い筋肉を叩くので、筋肉が発達していない子供ゴリラはペチャペチャペチャという音だ。かわいいですね。上手に響かせられるようになると 2,3km 四方に聞こえる。すごい。ただゴリラは顔はいかついが性格は温和で、自分から先に攻撃を仕掛けることはない。はい、ということで、天敵を脅したり仲間に連絡をするためというアンサーでした。さあ本日5つの雑学、全部生き物に関する雑学でしたが、いかがでしたでしょうか。なんかね、へえと思うこと結構意外とあったりするんですよね。今度子供ゴリラのペチャペチャペチャというドラミング聞いてみてください。はい、まだまだですね、沖縄地方、強風は吹いている。沖縄にも一応ちょっとした高速道路になるものがあってですね本土の人からしたらこれは高速道路って言わないと言うんですけどね、そこもねちょっと、私今日来る時に強制的に降ろされたと言いましたけれども、やっぱりそれぐらいの強風はまだ吹き続いておりまして、雨もねまだ落ちたりします。台風対策っていうと、沖縄の場合ベランダとかですね、外玄関先に置いてある鉢植えだとかいろんな道具をねもう家の中に入れてしまいます。うちもですねもちろん入れて対策をして、今日朝ですね、今朝うちの主人がそれをちょっとベランダに出してありましたけれども、また入れる羽目になりますね。でもちょっとね外気に、触れさせないと枯れてしまいますからね。お水も室内ではなかなかたっぷりあげられないので、そのために出したんだと思いますけどね。また台風対策、明日
本日ですね、放送部金曜日ですので、また土曜日から影響が出てくるのかなと思いますけれども、無事にね皆さん怪我もしないでね過ごしてほしいと思いますよ。さあもう番組もあっという間に時間が経ってしまいます。本日もう一曲ねお届けして終わりたいと思います。本日ラスト曲ですね。リクエストをゆうゆうさんからいただいておりましたけいちゃんの人間失格をお聞きしながら本日はお別れとなります。それではまた来週お会いいたしましょう。けいちゃんで人間失格。